皆さんこんにちは、インスパイアのくたです。今日もユーストリームを使いましてネットビジネスに関する情報を生中継で15分間お届けしまいります。今日もよろしくお願いします。はい、今日はですね、一般の方というよりは、今ですね、後期から始まりました長岡造形大学の情報リテラシー論を勉強している学生さんに向けた内容ということでお話ししたいと思うんですが、早速ですけど、ちょっとこちらの方ご覧ください。はい、授業の方でも話しましたが、今回の授業に関しての、成績のですね、評価基準というのがありまして、講義レポートが 40%、そして期末試験が 60% ということになっています。なので、講義レポートは、講義の内容をブログやソーシャルメディア等でまとめるだけでなく、自分の意見や考察を含めた投稿を評価に取り入れるっていうのがあります。なので、期末試験は確かに6割あるんですが、講義レポートが4割あるので、期末試験がですね、いい点が取れれば、単位は、取れると思います。なので、講義レポート一切なくても取れると思うんですが、逆に言えばですね、平常頑張っていれば、40% ありますので、それを頑張るにはレポートを書きましょうねということになるわけです。では、どんなレポートを書いていくかということで、見ていきたいと思うんですが、平常点ですね。ちょっとこれ分かりにくいので、ちょっと説明しますと、平常点の方は、この講義レポートと、このツイッターのツイートっていうものが両方評価の対象に入っています。なので、ツイッターの方で、シャープ情報リテラシー論というハッシュタグをつけて投稿する。さらには、これは授業でも話しましたけど、スライドにはない内容、私はスライドになく、口頭で言った内容をまとめてくださったり、もしくは補足してくださったり、自分なりの意見を言ったりとか、そういったものに関して評価いたします。僕がね、書いてる内容と同じ内容を言ってることに関しては、特に評価対象になりませんが、そのようなことがポイントになります。ということで、まずツイッターで、リアルタイムに、質問したり、ツイートしたりしましょうねっていうこと。そして、後日ですが、レポートに書きましょうということで、どうもこのレポートの部分が、ちょっとね、勘違いしてる方も多いので話しておきますが、レポートは、今回の内容を受けて、いわゆるレポートを書くというものなので、その書き方が、ブログを使いましょうねっていうふうに言っています。で、ブログを使う理由っていうのがありまして、それは、公開の場で、誰もが見れる場所で、自分なりの意見っていうものが言えるようになりましょうねっていうのが今回の情報リテラシーという授業の中で、これからね、社会人になって情報発信したりとかしていく上でも、ブログを書ける、もしくはそういうようなことを知っておくってことが大事だということで、そこの、訓練というのも含めてますので、ブログはね、ぜひ書いていただきたいなと思います。で、その書いた内容は、全然ね、匿名で結構です。実名で書く必要はなくて、匿名で、自分の学生番号とか名前を明かさなくていいので、その代わり、匿名で書いたものに関しては、僕がですね、評価することができないので、誰かわからないので、一回でいいので、僕宛てにですね、このブログを書いてるのは、学生番号何々の誰々ですっていうことを連絡をくださいと言っています。その連絡をくれる手段として、メールなのか、Facebook のメッセージなのか、Twitter のダイレクトメッセージなのか、この学生さんしか知らない LINE アットなのか、どれかでお知らせくださいねというふうに言ってあります。なので、メールや、LINE で、レポートを出すということはなしです。そこに、メッセージで書いて提出するというのはなしで、あくまでも書いたよっていう、ここを見てねっていう、これ私のブログだよっていうために、連絡が必要だということですね。ここまでいいでしょうかね。では、どんなブログやレポート書いたらいいかってことでちょっと見ていきますが、はい、ここにですね、ちょっとありますけど、これ昨年のブログの例ということで、ここにずらずら書いてますので、詳しくはですね、リンク先のを見ていっていただきたいなと思うんですが、例えば、こんなのがありますよっていうことで、見ていきますと、まずはですね、こちら。こちらは昨年ですね、情報リテラシー論というキーワードで検索したときに、第1位になったブログです。なのでですね、ここにありますようにですね、とにかく Google さんが、認めてくれた情報リテラシー論で検索結果で20位まで入ったブログに関しては、1月31日付で、
20位にランクインしているものに関しては、容赦なく、単位確定というふうに言ってますので、そのような、SEO 対策ですけど、まあ、20位以内に入るためのブログを書きましょうねっていうのが一つですね、書くポイントです。これに関してはまた授業の中で、お湯を話していきますけど、これが一つ目ですね。二つ目、こんなのも OK ですよっていうことで、自分なりのこうイラストを加えてですね、わかりやすく書いてみましょうと。これは皆さんデザインのね、大学の、ですので、このようなですね、自分なりの表現をするっていうことも評価対象に入れています。自分なりに分かりやすく書くためには、文字だけではなくて、イラストなどをつけて、書いた方が分かりやすいと。これはノートを取りながら、その時のものを、スクショを取って入れてもいいので、こんな感じでやるのも OK です。他には、こんなのもあります。はい、こちらの例はですね、実際にですね、僕の、スライドっていうのを、このように埋め込んだ形になっていて、埋め込みながら合間にですね、このような補足を入れたり、こんな4コマ漫画を入れて、こんな感じで作ってみるなんかも面白いんじゃないかなと思いますね。続いてはこちらです。こちらの方のはですね、非常にですね、レポートが長い。ほぼですね、レポートのスライドに書いている内容が全部文字起こしされているような状態になっているんですが、まあ、こんな感じで詳しく書いてみるっていうのもありです。これちょっと大変ですけどね、よく頑張ったと思います。はい、他にはこんな例もありますよっていうことで、この方のはですね、こんな感じでね、実際の内容を非常に長文で自分なりの意見として、こう書いていくっていうのももちろんありだし、続いてこちらです。こちらの例は、レポートをね、こんな感じで、僕のスライドを埋め込みながら、補足して解説していくっていうのもありです。他には、こちらです。こちらのブログはですね、自分なりの意見なんかを入れたりしてるんですが、ここにはちょっとこれ見えにくくなってますけど、僕がですね、スライドシェアっていうところで、レジュメをですね、今回授業の資料を上げるので、それを埋め込むことによって、すると、まあ、綺麗にね、埋め込めるので、それを使って、ブログを書くという方法もあります。あとは、こちら。この方のはですね、いつもそうだったんですけど、レポートというよりは、もう自分なりの今回の、テーマに関する意見だけを言っているっていうものがあるんですね。こんなのもね、全然 OK です。なので、自分なりの意見で、決してね、講義の内容をまとめるだけじゃなくて、自分の意見を言えるってことは大事なので、こんなのも評価対象です。そしてこちら。こちらのはですね、こんな感じで、こう入っていますが、実際に自分が、今回の講義を受けて、こんなことを試してみたと言われたので、こんなことをやってみたみたいな形で、自分なりにね、自発的に何か行動を起こしたっていうものも、やっぱ評価したいなと思っています。さらにはこちら。この方のブログは、このカスタマイズですね。ブログをカスタマイズして、こう写真入れたりとかですね、して、このデザインの大学なりのですね、学生なりの工夫をしたっていうところも評価対象にしています。他にはこちら。これは Facebook の1投稿で、第1回からですね、順番にこう書いていってますけど、まあ、こんな感じで、もうね、Facebook の投稿だけで、このようにね、公開して書くっていうのもありだし、Facebook にはノートっていう、まあ、Facebook のブログみたいな機能があるので、この中ですね、第1回、第2回という形で、ブログみたいな形で、レポートを書いていくのもありです。他にはこんなのもありますっていうことで、これはトゥギャッターになってますけど、実際にですね、写真を、こんな感じですね、ノートを撮ってるやつを Twitter に上げて、これを今回のレポートですって上げるのも OK です。その代わりこれ公開でね、上げてください。ブログに貼っ付けても OK なんですけど、わざわざブログに書く必要なくて、これだけでも OK です。ただし、これ写真になっている場合は、検索で上位に来ることはなかなか望めないので、内容勝負です。Google は評価しないけど、私は中身を見て評価しますので、これでもありです。他にはこちら。これはですね、Twitter のですね、Moment っていう機能を使うことによって、ツイートをまとめることができるんですね。このように実際に今回の方の僕がまとめていましたが、3つ、まとめて140字かけさの500字ぐらいのレポートを書くんであれば、140字を3つつぶやいてですね、それをまとめて1つのこう、今回のレポートですみたいな形にして、
提出しても OK です。こんなのも OK ですね。はい、こちらはですね、実際に情報リテラシーの検索した結果なんですが、じゃあ実際にですね、ちょっとやってみましょうということで、モーメントの例をね、やってみたいと思うんですが、こんな感じです。例えばですね、ここの方で、おそらくこれね、このように3つレポートして書いてるんじゃないかなと思うんですけど、これ実際にですね、ツイッターを開きましたら、ツイッターのとこの、ここにモーメントを作成っていうのがあるので、これを押します。そしたら、ここのとこにですね、実際にですね、この今の文の、これですね、これのツイートですね、ツイートの URL っていうのが出てるので、この URL をですね、これをコピーします。URL をコピーして、コピーできるかな。短くしすぎたな。よいしょ。これをコピーしまして、さっきのとこの、こちらか。これかな。これですかね。ここのとこの、ツイートへの、リンクからっていうとこに、貼り付けます。貼り付けます。そして、あ、これ違うな。URL が違うな。貼り付けてすると作れます。なので、3つですね、URL を、コピーして、あ、間違えた。間違えた。コピーして、貼り付け。はい、追加と。そうするとこんな感じで1個入りましたよね。で今度は2個目です。この URL を、今度こっちかな。URL をコピーしまして、このモーメントのとこの、またですね、リンク先のとこに、あ、これある。こっちか。こっち側の文を、コピーしまして、よいしょ。追加と。そうすると、これで2個貼りましたよね。これで、写真とかね、タイトルを入れて、この作成っていう風にすると、モーメントができます。こんなのもありですよっていうことですね。他にはですね、こんなのもありですよっていうことで見ていただきたいのは、例えばですね、これ出てるかな？こっちじゃないな。はい、こちら見ていただきたいんですが、例えばこれですね、写真でこれでも OK だし、これ YouTube の動画で投稿している人もいます。実際にですね、今回の情報リテラシーはこんな授業でした、みたいな感じで動画で撮っても OK です。あとは、ニコナレっていうサービスがあるんですが、ニコナレっていうサービスで、実際ここにも僕動画というか上げますので、これに対して、このスライドを見ながら音声を入れると、レポートができるっていう方法もあります。これもちょっとね、実際やってみないと皆さんわからないと思いますので、実際に授業でやってみたいと思いますけど、こういう形も OK です。今回私がやってるみたいな形で、実際スライドを通しながら、まあ、生配信で、自分の意見をね、顔出しして言えるみたいな人がいたら、これ本当すごいなということで、これもね、評価対象に入れたいなっていうふうに思っています。みたいな形でですね、実際にいろんなパターンがあるんですが、評価するのは、皆さんなりの工夫した表現方法で、レポートを書いていただきたいんですが、あくまでも作品みたいな形で公開して誰もが見れる状態になっているっていうことが、ポイントになります。そしてもう一個ありました。こちらを紹介しておきますが、今回から、LINE のタイムラインが公開でも投稿できるようになりましたので、そしてこう1万字まで書けますから、こんな感じで例えばですけど、書いてですね、シャープ情報リテラシー論というハッシュタグをつけておくと、一応これ検索対象で僕も見つけられるので、このようなものは、この LINE アカウントは私ですってことを教えていただければ、これも評価対象にします。ということで、ここにですね、いろいろ説明の方を書いておきましたが、よかったらご覧になっておいてください。ということで、まあ、ポイントは、レポートを公開で書くということ。そして、Google の検索に、上位に来るっていうことを狙うのか、中身で勝負するのかっていうことを、考えましょう。そして皆さんなりの表現方法というもので、ぜひですね、レポートを書いてみましょう。ぜひね、写真とかイラストとか、動画とかですね、いろんなものを使って、皆さんなりのですね、わかりやすい、レポートを、楽しみながらできるものを期待しておりますので、ぜひですね、頑張ってやっていただければなと思います。まあ、1月31日にまとめて書いてもいいし、事前にね、1回ずつ書いても結構です。ぜひ頑張ってください。インスパイアのことでした。
ありがとうございました。バイバイ。